こんにちは。さて、今回はですね、シンセ界隈で今ものすごく話題になっている新しいマシン、ワルドルフのプロテインについて深く掘り下げていきたいと思います。ええ、共有してもらった資料、本当にたくさんありますね。製品発表の記事から公式サイトのスペック、さらには海外フォーラムのユーザーの生の声まで。はい。今、情報がかなり錯綜している時期なので、一度しっかり全体像をつかむのは大事かなと。ですよね。なんというか、期待とちょっとした困惑が入り込んでる、そんな印象を受けました。まさにそれです。なので、今回の我々のミッションは、このプロテインが一体どんなシンセで、何がそんなに特別なのか、ええ、そして、この初期の反響から見えてくる市場の立ち位置、これを解き明かしていこうと。いいですね。これが単なる小型のデスクトップシンセなのか、それとも何か新しい時代の幕開けを告げるものなのか、早速見ていきましょはい、お願いします。う。ではまずこれを紐解いていきましょうか。第一印象、カラフルで小さな箱っていう。そうですね。正直僕最初はちょっとおもちゃっぽくも見えちゃったんですけど、この中に一体何が詰まってるでしょう。見た目に反してですね、中身はものすごく個性的です。ほう。スペックとしては、8ボイスで4パートマルチティンバーのウェーブテーブルシンセサイザーなんですが、はい。ここで重要なのは、その中心にあるコンセプトなんです。コンセプト。ええ。最近よくある多機能な全部入りシンセとはもう真逆を言ってる、非常に焦点が絞られたマシンなんですよ。焦点が絞られている。いい響きですね。最近は何でもできるシンセが多いですから、具体的に何に焦点を当ててるんですか？それがですね、1989年のクラシックシンセ、ワルドルフマイクロワンのサウンドエンジンなんです。ちょっと待ってください。マイクロワン1ですか？そうなんです。てっきり後継機のマイクロウェーブ2とか XT の系譜なのかなって思ってましたけど、初代なんですね。それはかなりマニアックな選択な気がします。まさにディープカットですよね。ええ。しかもこれただのソフトウェアエミュレーションじゃないんですよ。資料によれば、オシレーターはオリジナルの ASIC チップをベースにしていて、へえ。なんと同じ 250kHz のサンプリングレートで動作させてると。ということは、技術的な再現度がものすごく高いと。高いどころか意図的に不完全さを再現してるんです。不完全さ。はい。8ビットの量子化ノイズとかエイリアシング、いわゆる折り返しノイズですね。ああ、なるほど。そういう当時のハードウェアが持っていたざらつきまで忠実に再現していると。なるほど。つまり、現代の技術で完璧にクリーンなサウンドを目指すんじゃなくて、意図的に古くて、ちょっとザラザラしたクランチーサウンドになるように設計されている。その通りです。それはもう欠点を長所として打ち出しているわけですね。まさに。すべてはキャラクターのためなんです。キャラクター。これ近年のシンセサイザーの世界で見られる大きな潮流ともつながってて、あなたが送ってくれた資料の中にすごく面白い YouTube 動画がありましたよね。ああ、はいはい。ありましたね。手頃のコルグのウェーブテーブルシンセとワルドルフのハイエンド機 M を比較したやつです。見ました。あの動画の結論って、確か機能の数とか柔軟性ではコルグの方が上かもしれないけど、そうそう。音を聞いた瞬間に、あ、これワルドルフの音だってわかる、あの強烈な個性、記憶に残るキャラクターは M が圧倒的だっていう内容でした。まさにそれです。プローティンはそのハイエンド機の M が持つような特定のヴィンテージキャラクターを今回はるかに手頃な価格帯で提供しようというそういう試みなんだと思います。なるほど。機能の数じゃなくて音の個性で勝負するぞっていうワルドルフの強い意思表示ですよね。ヴィンテージの魂を現代にと。いやー、ここからが本当に面白くなってきますね。ええ。資料を読むと、これは単なるクローンとか復刻版じゃない。オリジナルのアイデアを現代的に再解釈したものっていう分析がありましたけど、これどういうことでしょこれがプローティンの革新なんです。オシレーター、つまり音の源はマイクロウェーブ1の忠実な再現なんですが、それ以外の部分は徹底的に現代化されてるんです。う？ほう。例えばフィルター。これはマイクロウェーブ1オリジナルのものではないんですよ。おや？そうなんですか？てっきり全部セットで復刻したのかと。違うんです。採用されているのはクラシックな CEM アナログフィルターをモデリングしたもので、へえ。つまり
ざらついた80年代のデジタルオシレーターの音を暖かくて太い70年代風のアナログフィルターで加工するっていう、なんかこう時代を超えた組み合わせがこの小さな箱の中で起きてるわけです。それは面白い。なんかヴィンテージの SF 映画のサウンドトラックをクラシックロックのレコーディングスタジオでミックスするみたいな。あはは、いい例えですね。異種格闘技戦みたいでワクワクしますね。それだけじゃないんです。さらに面白い機能としてデキャリブレーションというものがあって。デキャリブレーション？ええ。これは古いハードウェアが持つ特有な不安定さ。例えばカットオフとかレゾナンスのパラメーターが微妙に揺らいだり個体差が出たりするのを意図的に模倣する機能なんです。つまりダイヤル一つで良い意味で少し壊れた感じとかアナログならではの生々しさを加えられると、まさしく。完璧なデジタルサウンドに予測不能な人間味を与えるような。ええ。それに加えてフレーバーと名付けられた謎のノブがあります。フレーバー、味ですか？はい。資料だとこれを微細な揺らぎから心地よい乱れまで有機的な振る舞いを加えるものだと説明しています。これもまたサウンドに生命感を与えるための現代的な工夫ですね。そして極めつけはワルドルフのハイエンド機からの技術導入ですよね。そうなんです。エフェクト、アルペジエーター、それからステップシークエンサーはフラッグシップモデルのイリディウムからそのまま受け継いでる。すごいですね。つまり心臓部は1989年のヴィンテージデジタル機で、それを制御する頭とか手足は2025年最新のフラッグシップ機のものってことなんです。なるほど。これも一種のハイブリッドですけど、単にアナログとデジタルを組み合わせるのとはまた次元が違う非常にユニークなアプローチと言えるでしょうね。いやー、なるほど。ヴィンテージの核に最新の機能を組み合わせるっていうかなり尖ったコンセプト。こういう製品って市場の反応が真っ二つに分かれそうですけど、あなたが共有してくれたフォーラムの書き込みはまさにそんな感じでしたよね。発売後即完売した一方でかなり複雑な声も上がっていると。その通りです。複雑っていう言葉がぴったりですね。発表前、エレクトロナウツみたいなマニアックなフォーラムでは、多機能だった過去の名機ブローフェルト。ブロフェルト2みたいな。そうです。それを期待する声が非常に多かったんです。なるほど。何でもできる万能型のシンセを期待していたわけですね。でも出てきたプロテインはその真逆だった。そうなんですよ。だからその期待をしていた層からの不満がまず噴出しました。はい。最大の不満点はプリセットの保存数です。ユーザーが保存できるプリセットがたったの250個。250個ですか？あなたがハイライトしてくれたレディットの書き込みにもありましたけど、競合のハイドラシンスは1000以上。最近のキーボードだと1万個とか入るのに。そうなんです。今時のエフェクターペダルでももっと入ってますよね。それは確かに機能の期待してた層からは不満の声が上がりそうだ。2025年の製品としてはもう意図的に制限してるとしか思えない数です。完全に肩透かしを食らった形ですよね。でもその一方で、このシンセの価値を全く別の角度から評価する声も大きい。その最大の理由が価格です。価格ですね。これもまた議論を読んでました。ヨーロッパだと329ユーロなのに、アメリカだと499ドル。この価格差は関税じゃないかなんてフォーラムで盛んに議論されてましたね。はい。でも重要なのは、アメリカでの499ドルという価格ですら、ワルドルフのハードウェアとしては異例なほど手頃だっていうことです。確かに。これまでワルドルフってどちらかというと高級機、ブティーク系のブランドでしたから、この意欲的な価格設定は彼らが全く新しい顧客層を狙っていることを明確に示してますね。となるとここで価値観の対立が起きるわけですね。まさに。これは価値とは何かというすごく重要な問いを提起しています。価値は機能の数とかプリセットの保存数で測られるのか、それとも他では得られないサウンドの独自性で測られるのか。プロテインは明確に後者にかけてるんです。なるほど。ある日本語の分析記事でもこのシンセをコルグのモッドウェーブあたりと比較して、その強みは多機能さじゃなく特定の歴史的なサウンドキャラクターを手軽に手に入れられる点にあると結論付けていました。つまり何でもできる万能選手じゃなくて、特定の分野で誰にも真似できない個性を持ったスペシャリスト。そうです。そしてその個性に価値を見出す人が大勢いたからこそ、批判的な声がありながらも即完売という結果になったということですか？そういうことでしょうね。多機能シンセはもう市場に溢れてるじゃないですか。確かに。その中であえてこれしかできない、
でもこの音はこれにしか出せないっていうこの一点突破の戦略が逆に新鮮に映って多くの人の心を掴んだんだと思います。では、ここまでの話をちょっとまとめてみましょうか。はい。プロテインは80年代のデジタルシンセのざらついた魂を核に据えて、それを現代の柔軟なシンセアーキテクチャと高品質なエフェクトで包み込んだと。ええ。そして市場を揺るがす戦略的な価格で提供した非常にユニークなシンセサイザー。一部の人が望んだ万能シンセではなかったけれど、その尖ったコンセプトが明らかに多くの人の心を掴んだと。素晴らしい要約です。これはワルドルフにとって単なる新製品以上の非常に戦略的な一手と言えますね。戦略的な。ええ、分析記事の一つではこれを将来への試金石と表現していました。なるほど。これはデジタル楽器において何を重視するのかという彼らの哲学の表明なんだと。それは今後の製品ラインナップにも影響してきそうですね。間違いなく。公式もこのプロテインが新しい製品ラインの最初の声明だと発表していますから。そうなんですか。もしかしたら今後は他のヴィンテージデジタルシンセの魂を宿したキャラクター重視の兄弟機みたいなものが登場するかもしれません。それは楽しみですね。さて、最後にですね、この一連の資料を読み解いてあなたに考えてみてほしいことがあるんです。はい、何でしょう。ソフトウェアがもうほぼ何でもできてしまう現代において、意図的な制限を持つハードウェア楽器の役割って一体何なんでしょうか。深い問いですね。プロテインの存在はその答えがアイデンティティ。つまり他では再現不可能なはっきりとした音の個性にある可能性を強く示唆していると思います。アイデンティティですか。ええ。あなたが音楽機材を探求する上で何でもできる万能なツールを求めるのか、それともたった一つのことを他の何も似ていない独自のキャラクターを持って完璧にこなすツールを求めるのか。プロテインは私たちに後者の価値を改めて問い直しているのかもしれませんね。